で、まあ、カボチャワインもニヤニヤして見てましたけど、うるせえやつらだなーって。本当に、あそこまで露骨に真似すんだなっていう感覚あったね。もう露骨ですよ。露骨すぎるよね。もう流行ってるわけです多か分みんな思ったろうね。うるせえやつらと同じだわっていうのは。ら。でも見ちゃう。やっぱり欲しがってるので。ラムよりもこう現実の人間に近いからね、エロが。まあそうですね。でかいなと思って、僕はちょっとあんまり、男よりでかいなんて都合が悪いなって言ってそうしなまんっだ。て。で、その同じ年にさすがのサルトビ、ああ、またラブコメですよね。ちっちゃい男大活躍みたいな、弱い男大活躍、あれ、肉ボラは弱くないよね。弱くないですけどね。でもちっちゃくてダッシュ合併的な、ダッシュ合併もそうだよダッね。シュ合併が56年、だからパンチラブームでもあるのかな、やっぱり。ラブコメのパンチラのなよなよですね。みんなサンデーですか？ダッシュ合併、さすがのサルトビ、そうですね。うるせえやつら。かぼちゃワインはマガジンだよね。そうですね。だから、さすがのサルトビでまたラブコメで。サンデーだからそこで相当ラブコメに振り切ったんだね。タッチも出てくるしね。やったぜって思ってたと思いますよ、当然。ジャンプに勝てるって。だからジャンプにない路線をやったんだろうね。ジャンプにないっつうか、それまでのジャンプにない路線に行ったんだな。ジャンプもまあラブコメに当然いくつも始まるんですけど、であの頃もう苦々しく見てたんですよ。私嫌いだから、ラブコメってさ、もうこんななよなよした漫画ばっかりみたいな、そうですか。すごいムカムカしながらね見てました、その界隈を。そうですか。結構大きくなってたしね。そこは僕と違いますね。僕はハマってましたから。だから世代の差なんじゃふないですわか。ふわふわふわして、ドキドキしてましたんで。だっじゃあて、さすがのサルトビで、まこちゃんが憎まれくんのことをこう追っかけるみたいなのも、快く見てたって見てました。感だって、女の子のことを知らないわけですから、何考えてるのかとか、体とか。だから、その漫画とかでしか、情報っていうか、見れないので、そのドキドキ。さすがのサルトビンの細野さんはさ、前にドッキリドクターってやってたんですよね。名前だけは知ってます。あれから結構好き、あれは結構好きだったんだよな。ちょっとエッチな漫画でね。僕はさすがのサルトビの最初の5巻ぐらいまでを買って、いいな、いいなって、何がいいなって、細野さんが羨ましかったです。楽しいんだろうなって。楽しい。売れてるし、話も面白いし、絵も楽しいんだろうなって、可愛い女の子描いたり、うまいなって。でもさすがのサルトビも、その巨人の星のなんか、パロディみたいなのあるんですよね。あるかもね。やっぱり、なんだっけ、憎まれが使う術なんつったっけ。神風の術を神風の術後だ。輩が暴いてやるっていうのが、消える魔球にそっくりなんですよ。あれ、そうだね。あれやっぱり巨人の星から撮ってるよね。ですから、このパロディの時代が来たっていう、ウィングマンとか、ゴレンジャーの真似してるって言っちゃってますもん。だパロディの時代が来たって言って、とても自然。だから神風の術の正体を暴くって時は、なんか無駄に熱血狂になってたんだよね。そうです。後輩が絶対に暴いてみせる。で、その理屈付けがさ、すごいバカバカしいんだよね、やっぱりギャグ漫画だから。バカバカしいですね。巨人の星もバカバカしいから、そこがパロディになってるんだろうけど。そうですね。だから、昔の作品をそういうふうに扱ってターンしたなって僕は思いましたね。そうだ、思い出した。神風の術でそんな話あったね。だ、最初はさ、別に単に漫画の業者として勝手にスカウトがめくれてるのかなと思ったんだけど、実はその秘密があるみたいなね。僕は喜んで見てましたよ。理由ちゃんとあるんだ、理いよいよって。めちゃくちゃやってるんじゃないんだって。なんか小さい台風を起こしてるんですよね、なんかね、そんな確感じか。の。それを、足を塞ぐと、それはもう使えないって後輩が言って。だから巨人の星のその消える魔球で、
ケール魔球は水に弱いとかさ、そうですそうです、ケールそういうことをやっていくとのと同じ感じでね、神風の術は水に弱いとかそんな感じでやってた、そうですそうですそうですニヤニヤして読んでましたけどね巨人の星だなって、いやああそうか、パロディの時代が来たかって、そうそう、だからそのさすがのサルトビア、ま、テレビの方はね見てほぼ見てなかったですね、で漫画の方は読んでたんで、ああ、うん、ですからそうですね、何でしょう、さすがのサルトビアあたりでアニメファン、この時のアニメファンのマックスかなーって、でも声優さんたちがラジオもやってましたし、うん、あとはっきり現象として言えるのはそのマチコ先生からだと思うけど、パンチラが露骨な売りになっていくというね、あのドラマの方でもいやらしかったですよね、うん、ドラマ、実写ドラマもまあそうですね、あそうそう、あテレビ全体がもう80年代中頃までエロを相当突っ走ってたからね、そうですね、そう、あの動画で見るとこんなこと言ってんだって、うん、今絶対ダメでしょって、うん、あの流行ってたんですね、うん、いやらしいことを言うのが今絶対言えないですよ、理由っていうか映像もすごかったからね、あそうでした、うん、映像もすごい、あのあドクター新井の性感マッサージとかをテレビでやってたわけだから、そうですね、うん、どこかでストップされるんですよね、そうもうやめなさい、そこまで行くとはさすがにね、そこまではもうやっぱり無法地帯になるっていうのはこれは自然、うん、だからそのパンチラも今規制が入ってるわけでしょ、そうですね、うん、ね、あんまりやりすぎるとそうなっちゃう、ですからアメリカが子供を叩くのはダメとか、ああドラマの中で、ああ拳銃もダメで、だから動画に上がってる昔のドラマ見た時に、うん、あの彼のサイズ私に合うかしらとか言ってるんで、それ見てびっくりしちゃって、うん、こんなこと言ってたんだ昔って、うん、だからラブコメみたいなそういうものが世の中に充満してたんだなっていう、うん、で昭和58年になるとあのそのガンダムのその火というものがまだ残ってまして、うん、ダンバイ、モトブス、モスピーダ、ドルバック、バイハン、ゴーバリアント、うん、こんなにロボットアニメがあるんですよ、ええまだまだ行くぜ、え最初なんだっけ、ダンバイ、ダンバイ、あ、聖戦士ダンバイ、なんか虫みたいなのが飛んでって、ね、虫あれ妖精だよね、あそうなんですか、あ知らない、全然知らないです、あそうなんだ、もういいって思ってたんで、ダンバイはなんか変なあれだよね、ファンタジーを絡めてきたんだよね、絡めてきましたね、うん、多分ガンダムでリアル路線行き過ぎちゃってやることなくなったんだろうな、それで新たにファンタジーを絡めてきたと思うんですけど、そうですね、うん、合わせ技にして、うん、来ましたね、で、この年じゃないですけどダグラムもあって、あ、ダグラム見たっすか、いや、もうあまりも難しいんで、あ、そうだよね、みんな思ってたと思いますよ、で、私この年になってさ、ダグラム見てさ、あ、動画、うん、すげえなと思ってね、あの、当時僕、冗談で言いました、あれ、歴史の本が一冊できるよってあんまし受けなかったんですけど、あ、ええ、いやー、あれはね、ついていけない、子供には難しすぎるでしょっていうね、僕もうスルーしていました、わからないんで、でも人気高かったんだよねあれね、当時でも視聴率 20% くらいいってたんじゃない、65回もやってるんでしょあれ、あで大河原さんのデザインもなかなかのもんで、あブルドーザーみたいになってるって言われた、たださあれダグラムいらないんだよね、あそうかもしれません人間の話なんで完全に無理やりロボットアニメにしてるだけなんで、ダグラムすごい